色鮮やかな野菜をワッフルコーンで巻いたアイスクリームのような見た目の一品。岡山市の紅葉高校の生徒が考案したものです。家政科3年のチームがこの料理で挑むのは、全国の高校生が地元の食材を生かしたオリジナルレシピを競う、うまいもん甲子園です。チームは野菜を皮ごと使うなど、食品ロスやアレルギーに配慮したレシピで、中四国大会を勝ち抜きました。昨日は決勝大会に向け、より完成度を高めようと、プロの料理人に高校で育てた米の米粉を使ったワッフル生地の焼き具合や、地元産のレンコンや人参を使った料理の味付けなどのアドバイスを受けました。全体的な味がぼやけすぎかなと。アクセントをつけるならばちょっと辛みの辛子を入れてもいいかなと。彩りはね、これで見た目のインパクトもあるし、予選の中でも一番目を引く料理だったと思っている。普段だとやっぱないことなので緊張するところもあったんですけど、どうすればもっとより良くなるのかを知ることができてよかったと思ってます。全国大会優勝を目指しながらも、自分たちの実力をもっと身につけていきたいと思ってます。決勝大会は今月26日に東京で開かれ、紅葉高校は県勢初の優勝を目指します。